豚ミンチでつくねを作りました。いただきます。玉ねぎをたくさん使っているので、ジューシーでふっくらと柔らかく焼き上がっています。玉ねぎのシャキシャキ感が感じられ、私はとても好きです。甘辛いタレがよく合っています。また甘辛いタレとマヨネーズはたまりません。お酒もご飯も進みます。お弁当のおかずにもいいと思います。ぜひお試しください。今回の動画が良かったら高評価、コメント、チャンネル登録をよろしくお願いします。ごちそうさまでした。